私服紹介をいきます。モです。はい、ノアの今日のお洋服はですね、全身なんとザラです。素晴らしい。でこれは刺繍じゃないけど、めっちゃ可愛い。袖にあって、でこの首が詰まってるんですよ。いいかなって思うし、でもこれ去年のだから今売ってるか分かんないんですけど、超可愛いので、これさ、普通の生地と違うの分かります？なんかわざとシワわざとシワっていうのが可愛いので、あとはこのラインスパンの、これ超大好き。めっちゃ可愛い。これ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 でも今日結構シンプルかな。アクセサリーあったら多分あれとも、ゴールドの輪っかのピアスとかが似合うと思います。お次はかなです。かなです。かな、この服の時ね、髪結ぼうとしてたのに髪結ぶのはあるある。こうやってね、ポニーテールをするつもりだったの。こうやって。ああ、やだ。おとぶも、そんな。こうやってするつもりだったのに、忘れちゃいました。やばい。はい、じゃあまず、このイヤリングは、お気に入り紹介でも紹介したイヤリングです。コスパいい感じのイヤリングでございます。これでもね、だいぶ前に買ったからね、今、売ってない気がするけど、似たようなのはあったもので、気になった方はコスパのいいリボンとかスピンで見てみてください。続いて黄色いセーター。それかわいい。私最近黄色好き、黄色が好き。そういえばね、黄色とかオレンジ系のね、ダウンの上から、そういうボコボコの上から欲しいんです。これはベルシュカです。あ、渋谷のベルシュカで買った。多分ノアがいた、一緒に、あの時そう、それシンプルな黄色のセーターです。これ本当は青のチェックパンツに合わせて買ったんです。だけど今日はなんかシンプルなジーンズで着たかった。ちょっと地味になっちゃったけど、でジーンズは相変わらずのいつものジーンズ、ほらそれ大好き。これは GU で買いました。めっちゃいいですよ、これ。なんか普通にこうやって着れるし、ちょっと手を上げた時にさ、大丈夫なんだよ。かわいい。そう、だから足長く見えるよ。そうなんです。足長く見える。ありがたき。ありがたきな服です。以上です。